早々のフリーレン、トークの魔法。皆さんこんばんは、またはこんにちは。アニメ早々のフリーレン、ヒンメル役の岡本信彦です。そして皆さんこんばんは、またはこんにちは。アニメ早々のフリーレン、音楽担当のエヴァン・コールです。ありがとうございます。なんとエヴァン・コールさんがですねこのトークの魔法に来てくださいまして、後ほどめちゃくちゃおしゃべりしていただけたら嬉しいなと思います。毎週金曜夜11時日本テレビ系フライデーアニメナイト、略してフラアニで放送中のテレビアニメ早々のフリーレン、その放送に合わせて不定期で配信中のトーク番組、その名も早々のフリーレン、トークの魔法。早々のフリーレンについてフリーレン関連の方が登場していろいろお話しする番組で、今回は第5回になるんですけど、今回いよいよですね、番組初の制作陣からの出演者、エヴァン・コールさん、よろしくお願いいたします。はい、よろしくお願いします。いや、こうやってお会いできるのとても嬉しいです。こちらこそ。会うのがですね、9月23日に行われた完成披露上映イベント以来だと思うんですけど、はい、その時にびっくりしたのが、僕があるアニメで主人公をしてまして、その時のキャラソンでお会いしてたっていうのがびっくりしまして、あ、そういえばお会いしたかもみたいな。そうですね、もうだいぶ前の話ですけど、はい、でもその時は、まあ、作曲やり始めたばっかりぐらいの頃だったので、まああんまり印象に残らなかったかもしれないですけど、でもその時は思い出しました、すぐ。うん、その時はまあ確かにデュエット系のキャラさんがいろいろあって、はい、それを一緒に数曲ぐらいやりました。そうですね、やらさせていただいて。ちなみに作曲歴っていうのはどれぐらいになるんですか？11年って。そうですね、11年ぐらいですね。はい、日本に来て、はい、仕事をやり始めたのが11年前ぐらいで、そこからは徐々に作曲とか編曲の仕事をやり始めたんですね。もともとどっか専門学校とか行ったってこと？それとも、アメリカでバークリー音楽大学っていう、はい、まあどっちかというとコンテンポラリー音楽がメインというか、まあ自分がその中であのフィルムスコアリングという専攻で、まあ映像に合わせた音楽みたいなものを勉強してました。はい、フィルムスコアリングって今出たんですけど、まあ早々のフリーレン1話から4話までまず初回2時間スペシャルですね。そうです、初回2時間スペシャルはフィルムスコアリングで作られてて、その後もフィルムスコアリングで作られた曲とかもあると思うんですけど、一旦改めてなんですけど、フィルムスコアリングとは何でしょう？フィルムスコアリングっていうのは、はい、事前に映像をいただいて、はい、まあ、基本的には完成した映像ではないですけど、尺だけが決まっていて、はいはいはい、でその尺に合わせて、例えばこのカットからここのカットまで音楽を入れたいというオーダーが来て、はい、例えば、まあ、ヒンメルがこのセリフを言うまで入れてください、はい、その間はどのような展開をつけるかは、まあ、自分が決めて。あ、自分が決めていいんですね。そうですね、監督からこうしてくださいみたいなオファーはあまり来ないですか？はないです。あ、そうなんですね、はい。まあ、なんと大幅になんか例えばまあそういう静かな曲とかそのようなお話はあるかもしれないですけど、そういうケースもあるんですけど、でも基本的にその中でどういうふうに合わせるか、この動きとかに合わせるとか、このカットに何かの展開をつけるかは、まあ自分の判断で決めてます。あ、そうなんですね。例えばなんですけど、普通の劇版とかだと監督からバトル系数曲とか来るじゃないですか。どっちの方がやりやすいとかあったりするんですか？まあ、どっちもやりやすいところはあるんですけど、はい、でも最終的に出てくるものが違って、はい、あのメニューからなんかそういう後で音響監督が当てはめてくれる普通の劇版の曲は割と自由に作れるんですね。あの尺はあまり気にせずに作っていいから、はい、でも逆にフィルムスコアリングでやる場合はエディットされない前提で作るものだから、はい、普通の劇版だったらエディットして各シーンに当てはめてくれるんですけど、はい、でも自分が決めてこの尺の中でどんな展開をつけるかは変わらないことになるから、それはそれである程度自由があって、なんていうんですかね、あのこの辺ところでエディットされたら変な感じになるっていうところはあるかもしれないから、普通の劇もあったらだったら、でも普通に映像に合わせて作るならあまりそういう心配はしなくていいから、結構その自由度が高いですね。はい、ああ、そうなんですね。ちなみになんですけど、早々のフリーレン、僕第1弾の PV が出た時に早々のフリーレンのメインテーマが X 上に流れたと思うんですが、あの瞬間にですね、なんて言ったんでしょうね、こういう言い方もおかしいんですけど、まあ勝ちを確信と言いますか、いや本当に惚れ込んでしまったんですよ、メインテーマ。この早々のフリーレンのメインテーマ自体はエヴァン・コールさんが早々のフリーレンの漫画を読んでインスピレーションを受けて曲を作ろうと思ったんですか？そうですね、
監督とか音響監督から話を受けずに、はい、まあ、自分が漫画を読んだ感想を素直に曲にしようと思っていて、はい、何か言われたらもしかして後でそれに縛られてしまう可能性があるから、まあそれならまあ自分がとりあえず今思ってる気持ちを曲にしようと思っていて、まあそういう風に作りました。なんか劇場版を見てるような聞いてるような感覚にもなりまして、はい、ちなみに自分の中でテーマってあったんですか？そうですね、なんかただのアドベンチャーとかじゃなくて、はい、もちろんそういう冒険の部分もあるんですけど、はい、でもその冒険だけではなくてそういう感情の冒険とかもあるし、はい、単純に盛り上がってよし楽しいぞみたいな曲というよりはその中でなんか懐かしさを感じさせるとか、ちょっとだけ切なさとか、はい、まあ、そういうムードっていうか、なんかエモーショナルですよね、うん、はい、めちゃめちゃ心に訴えかけてくるなと思いまして感動もしましたし、ええ、いやすごい好きな曲でして、まあ、後ほどそのメインテーマのこともちょっと聞いていこうと思いますので、はい、今回ですねエヴァン・コールさんとトークの魔法第5回最後までよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。早々のフリーレン、トークの魔法。さてアニメ早々のフリーレン、毎週金曜に絶賛放送中でして、皆さんアニメフリーレン楽しんでもらえてますでしょうか。現在はですね第15話厄介事の匂いまでが放送済みということで、ちなみにエヴァンさん的に好きなキャラクターとかいますか？私はハイターが好きですね。あ、でも分かります。ハイターいると明るくなりませんか？そうですね、はい、なんか心が、はい、なんていう、穏やかになる。穏やかになる。え、ちなみにエヴァンさんお酒好きなんですか？好きじゃないです。あれ、あ、じゃあハイターのどんなところがちなみに好きですか？なんていうんですかね、なんか優しい、はい、優しいっていうか、はい、まあ、ヒンメルとまた違う優しさっていうか、はい、なんかお父さん的な役割っていうか、はい、あれがすごい、まあ、フリーレンにとってはすごい大事な存在だなと感じます。そうですね、またヒンメルと別の大事さですけど、お父さん代わりみたいな感じですもんね。そうです。はい、なんかこんなに魔王を倒した私たちが天国に行けないのおかしいじゃないですかっていうセリフがとっても好きで、はい、そう思うべきだよなってやっぱ思っちゃいましたね。すごくいいことを言ってます。まあ大体ほとんどのキャラクターもみんなめっちゃいいことばかり言ってるんですけど言いますよね、はい、みんないいこと言いますよね。解釈もとても好きで、アニメの魔族は人を欺くために言葉を使うとかも、あ、そうそう、なんか個人的には好きだなって思います。じゃあ人間は何だろうみたいなところもいいと思うんですけど、ちなみに言葉っていうのはエヴァンさんにとってどういったイメージがありますか？人間にとっての言葉はどういう意味合いがあると考えますか？人間にとっての言葉、はい、言葉はなぜ必要かっていう、まあコミュニケーションが取れた。え、ちなみに日本語と英語だとどっちのコミュニケーション取りやすいとかあるんですか？英語です。 English Yes 全然わかんないです、yeah. How are you? I'm very good, thank you. I'm having a great time here today with you. 全然わかんない全然わかんないです。英語だとちょっとコミュニケーション取れないんで、ちょっと日本語でいいでしょうか？すいません。まあコミュニケーションだけではなしなんていう、別に何かをするためっていうよりは、まあ人の感情を伝えるとかも、もちろんジェスチャーでもなんとなく伝わるんですけど、でもやっぱり言葉で素直に伝えた方がより響くと思います。全く同じです。なんか文章、例えば今 LINE とか、まあ、X とか文章で読むことも多いと思うんですけど、文章だけだとやっぱ結構冷たい印象があると思うんですけど、こうやって声のその表現とか音域とか、それこそ音の部分を聞くとやっぱ人の感情って変わるんじゃないかなみたいな、そうですね、風なイメージがありますね。今奥本さんが喋ってる言葉を文章で見たら今のテンションだと思わないですすごいいい感じです、やっぱり言って。ありがとうございます、うん、ちなみに印象に残った話数とかシーンとかもあったりしますか？私は1話のエラー流星のシーンですね。 あれが一番好きです。なんか嬉しいです、はい。まあ、ヒンメルがすごいいいことを言ってるんですけど、それは、まあ、フィルムスコアリングでもやったシーンなので、だから最後にその流星を見てる時にね、さあ、そう消えていくところは、まあ、最後にヒンメルのセリフがの邪魔にならないように一回そこの音楽をそのスペースを開けて、でセリフを受けて、そこからソロバイオ、そう綺麗だって言って、でソロバイオリンで、まあ、ちょっと消えていくような感じ、その流星が消えてバイオリンが消えて、で、まあ、ヒンメルも消えていくっていうような表現です。表現、うわなるほど。なんかエヴァンさんからそれ聞くとまた
また聞き直したくなりますね。見返したくなりました。いや、ありがとうございます、はい、さてなんですけど、今日ねトークテーマの方も発表したいと思います。アニメ早々のフリーレの劇中音楽を深掘りする魔法です。そんなわけで今日は何よりエヴァン・コールさんのお話をたっぷり聞きたいと思っております。よろしくお願いいたします。先ほどのメインテーマの話に戻ってしまうんですけども、メインテーマ、まあ、いろんなこう、まあ、数々の作品とかを手掛けられてると思うんですけども、こうファンタジー作品とそれこそ今現代作品とかだったらどっちの方がやりやすいとかあったりするんですか？まあ、やりやすいっていうよりはより遊べるのがファンタジーだと思います。なので、まあ、音楽で、まあ、どっちでもできるんですけど、心がなんていう楽しくできるような、なんかそういう遊び心のあるものの方が多分ファンタジー系かなと思います。よりいろんな変わった楽器とかも使えるし、まあ、古楽器とか民族楽器とか。なるほど。そうそのフリーレンだと楽器多分たくさん出てくると思うんですけどそうですね、これはなかなか珍しかったって楽器ありますか？そうですね、レベックっていうレベックはい、ものすごい古い楽器、はい、まあバイオリンみたいな形ですけ ど、ちょっと検索しますね。レベック、はい、レベック、それがおお、はい、中世の時代ぐらいからの楽器で、すごい詰まったような音ですね。バイオリンは結構綺麗に響くものですけど、レベックはなんか詰まった感じっていうか、なんか人が、はい、なんていうこうやって喋ったらなんかそういうなんていう声が鼻詰まりのような声になるみたいな感じですね。それがまあ楽器でなんかそういう音色になってますね。あ、そうなんです。これバイオリンの元になった弦楽器なんですね。そう、初めて知りました僕、はい、これ使おうっていうのはやっぱフリーレン自体がこう千年とか、あ、そうそうそう、長い時を経てるからこそこの楽器を使おうってことですか？そうです、その通りです。あ、マジですか、はい、当たった。ちょうどフィルムスコールでやった時に、はい、じゃあまた50年後、はいはい、じゃあねみたいなことで、はい、フリーレンが去っていくところで、そこでそのレベックを使ってるんですね。フリーレンを表現するため。なるほど。ちなみにヒンメルを表すとしたら楽器何かあったりしますか？特にはないです雰囲気です。あ、雰囲気、あ、はい、そうなんですね。こう優しい雰囲気。キャラクターごとで言うとシュタルクも、はい、まあ、出てきて6話で、まあ、竜に一撃当ててからテンポアップするシーンがあるんですけど、あれ個人的にはもう勇ましさも含めてシュタルクのかっこよさ表現してる音楽に聞こえたんですけど、あれはシュタルクを表現したわけではないってことなんですね。戦い のテンポアップするところはシュタルクを意識したんですね、はい、あ、意識はしてる。その前のゆっくりした曲は確かになんか覚悟みたいな仮タイトルだったような気がするんですけど、なんとなくそのようなタイトルで、それでまあ覚悟のイメージで曲を作って、で、まあ、その雰囲気を出してから盛り上がって普通にバトルに入るんですけど、あれはシュタルクのなんか迫力っていうか、はい、スピード感とか強さを表現した曲です。はあはあはあ、めちゃめちゃあれもかっこよくてですね、絵ともマッチしてて最高にエキサイティングでした。そうですね自分でこうアニメ見ててこの曲、まあ、フィルムスコアリング以外の部分でハマったなってシーンあったりしますか？ちなみに。あ、そうですね、10話の終わり、アウラ、アウラ、はいはいはい、1000年以上生きた魔法使いだのシーンでなんか賛美歌みたいなのがかかるところですね。あ、そうそうそう、そこです。あれはもともとフリーレン、まあ、戦うフリーレンのイメージで作った曲ですけど、でもどこに使われるかも、まあ、なんとなく想像はできるんですけど、でもどういう風に使われるかも分からなくて、あれを見たらうわすごい、なんか自分が意図的にこのシーンに合わせて作ったような気持ちで、なんかそういう感じ方でした。正直フィルムスコアリングだと思いましたそう、なんかそれぐらいめちゃめちゃぴったりハマって、まあ、畑さんがうまく合わせてくれたと思うんですけど、あれはすごく良かったです。もうどっちがアウラとフリーレン、どっちがなんか魔族サイトなんか分かんないぐらいフリーレンの方が怖かったですね。あ、そうそうそう、フリーレンのボステマみたいなあ、いやいや、でもめちゃくちゃ鳥、あそこも鳥肌立ちましたちなみにフィルムスコアリングで、まあ、初回2時間スペシャルはフィルムスコアリングだと思うんですけど、はい、他の話数で印象的だったフィルムスコアリングで第何話になりますかね？8話ですね、はい、あれは先ほど言ったアウラとの戦いの、はい、まあ、そこにテーマ、フリーレンのテーマがあるんですけど、はい、それは8話の終わりにフリーレンのクロースアップになるところで、はい、ダーンダーンダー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 のところがあるんですけど、はい、コーラスとか、あれは多分ブラストやったんですけど、8話、はい、あれは結構長いシーンで、はい、音響監督と監督から結構、まあ、今ある音楽を合わせるのはちょっと厳しい展開だから結構
バトルがあってでまた喋るってまたいろいろいろんな場面があるからまあそれならせっかくだから作ってもらいましょうって言われて、なので結構長い尺、まあ3分半とか4分ぐらいなんですけど、その中でいろんな展開をつけて、まあいろんな裏技っていうか裏技じゃない、なんかあのいろんなテーマをピックアップして密かに入れてるんですね。あのフェルンがなんかリュグナーを打つ時にそれでなんか彼女にちょっとクロースアップになるんですけど、そこをあの確かに9話のフェルンとリューグナー戦の曲の中の一部 の, あのメロディーっていうかフレーズを使って低音の弦で入れてるんですとか、で終わりはフリーレンのテーマとか入れて、なんかいろんな混合技をしたってことですね、はい、あなるほど。あ、先ほど出た9話のリューグナーとフェルンのバトルもすごいかっこよかったんですけど、あれなんか民謡楽っぽい雰囲気だったと思うんですけど、 そうですね、そういう民謡楽についてこうあらかじめ調べたりもするものなんですか？もともと民族音楽が好きで、もともと自分が音楽をやり始めたのがアメリカのブルーグラスというジャンル、アメリカのフォークミュージック、はい、まあ、それも結構アイリッシュとかそういう影響を受けてるジャンルではあるので、結構昔からケルティックとかアイリッシュの音楽とかそういうのを聞いてるから、まあ調べるというよりは普通によく知ってた、もう馴染んでたものなんですね、はいはい、あそうだったんですね。僕もまあアイリッシュというかまあケルトみたいなものもすごい好きなんで、はい、だからもうこう早々のフリーレン自体のなんか、うん、曲全般好きでして、多分アニメ僕世代のアニメ好きな人たちってそういう人多いんじゃないかなって思いますね。そうですね、はい、TRPG とかもやってた世代だと、はい、特にそういうのが好きな人なんか多い気がします。でちなみになんですけど、14話もフィルムスコアリングっていう話をちょっとお伺いしまして、そうです、ね、どのシーンがフィルムスコアリングだったんでしょうか？指輪のシーンですありがとうございますそうヒンメルがね、もうクソボケのエルフに対してですよ鏡レンゲのね、はい、あの指輪をもうクオンの愛情という意味合いを込めた指輪を左の薬指にはめるシーンで、こうマントバサーのシーンですよね。はい、まあ、そこを、フリーレンがその、はい、装飾品を探す魔法を使う時から、はい、あの彼女が空に飛ぶところから音楽が始まって、はい、でそこからはあの、ヒンメルとフリーレンが一緒になってる場面では、はい、そこから、メインテーマを、まあ、ちょっと優しいアレンジで入れてます。なるほど、そうメインテーマのアレンジだと思った瞬間になんかまた涙が出そうになりまして、はい、あの優しくしたのはどういった心情からだったんでしょうか？アレンジでどういった心情とは、あのどういうところをこう見せたいから優しくしたんだろう。まあ、ヒンメルの本心というかそのフリーレンに対しての気持ちを表現したくて、うんうんうん、まあ、フリーレンは、まあ、その時はヒンメルの気持ちがあまり分かってなかったですけど、はいはいはい、もヒンメルからすると結構なんていう貴重な機会というか、まあ、確かに今その指輪をプレゼンするとか、はい、だからその指につける前にちょ、はい、少しずつあのクラリネットだった気がするんですけど、はい、ちょっとメインテーマのフレーズをちょっと何ていうんですかね、短くしてるっていうかちょっと工夫してるっていうか、うん、でヒンメルが指輪にをフリーレンの指につける時はそこがあのしっかりとあのメインテーマのメロディーを、まあ、いつも通りのように聞こえるような感じだから、ちょっとその前になんかメインテーマのヒントみたいな感じで、うん、で、うんつけるときは、まあ、しっかりメインテーマですよみたいな感じ。 なるほど。あれ聞いた瞬間にこう、まあ、僕ヒンメルやってて思うのが、はい、フリーレンに対していろんな愛情がありまして、うん、慈愛の精神を込めて絶対フリーレンって呼ぶようにはしてるんですけど、メインテーマが何でしょう、そこそ優しくアレンジになったおかげで僕の声もその慈愛のレベルが連動が上がった気がしまして、はい、なんかタッグコンボを決められた感じがしまして、すごい嬉しい気持ちになりましたね多分見てる方々もあの何でしょうね、ヒンメルの優しさがこのメインテーマのアレンジを聞きながらセリフを聞くとこうさらに胸に刺さったんじゃないかなっていうふうに思いますね。同時にフリーレンに対してなんて天然なんだと、普通分かりそうだけどなって思った気はしますね、はい、ツッコミ入れてたんじゃないかなって思います、はい、あれはあのやっぱりフィルムスコアリングをするときに声入りでやってるんですけど、はい、あそうなんですか。そうですね、奥本さんのヒンメルの声を聞きながら映像、あそう、綺麗だもん、そう言ってましたおっしゃってましたもんね、紹介スペシャルに。でも面白いのが1話から4話の途中までは畑さんの声でやってました。あのスケジュール的には早めにやらないと終わらないから、あの仮に畑さんが
自分の声で全キャラクターをやってました。ディレクターの畑庄司さんが。そうです。フリーレンもやってた。フリーレンもみんなやってました。聞きたい。そうめっちゃ面白かったです。あ、ちょっと待って、トークの魔法で畑さん呼ぶべきじゃないですかこれ。ちょっと詳しく聞きたい。めっちゃ聞きたいじゃないですかそれ。あ、そうですか。で途中まではいいこと聞きましたわ。途中からは、皆さんの声に差し替わったんですけどでも最初の多分もう 7、8曲ぐらいは畑さんの声を聞きながらやってました。マジっすか。あ、そうなんですね。あ、これはいい情報を聞けた気がします。ありがとうございます。あ、もうですか。いろんなことをちょエヴァンさんにちょっと聞いていったんですけども、まあ、とにかくですね、そうそのフリーレンのサントラみたいなものが早く欲しくてですね、はい、先ほども言った通り僕ケルトだったりとか、うん、アイリッシュの音楽とっても好きで、そうそのフリーレンはもう PV を見た瞬間からドハマりしてるんで、もう大ファンなんですよ。もうエヴァン・コールさんの。ありがとうございます。はい、もう本当にサントラ欲しいんですけど、こうサントラについての情報とかって思ったら皆さん朗報です。情報あります。なんと12月22日金曜日午前0時より各音楽配信サービスでアニメ早々のフリーレン劇版で第1クールに登場した楽曲の中から12曲が配信されることが決定しました。イエーイ、嬉しい。サントラ本当に評判も来てるんじゃないですか、エヴァンさんの方にも。そうですね、結構気に入ってるらしいのですごく嬉しいです。ファンの皆さん急増してると思いますよ本当。先ほどちょっと始まる前に喋ったんですけど、まあ、ルーティンみたいなものを喋ったんですけど、はい、仕事って数ヶ月自宅と仕事場を行き来しながら曲を作られるっていうお話をされていらっしゃって、はい、あんまり人と会わないっておっしゃってましたね。だいたい妻と近所です。それぐらいですね。ってなってくるんですよ。はい、インプットってどこでしてるんですか。まあでも田舎の方に住んでるので、はい、すごい日本の綺麗な風景を眺めながら、まあ心を穏やかにして曲を作ってます。なるほど、心穏やかにすれば曲が湧いてくるってことですか。はい、そうですね、特にこういうフリーレンの世界にはぴったりだと思います。すごい天才です。それは天才だと思僕は思いますよ。すごいですね。なんかその映画見たりとか旅行をしたりとかよりも穏やかな。そうですね、その方が風景を見た方がインスピレーションを受けます。はあ、まあ、たまにもちろん映画とか何か見るんですけど、うん、でも一番なのが外でのんびりすることです。例えば誰かと美味しいご飯食べに行きたいとかそういうのもあまりない。あまりないですね、だいたい家で食べてます。趣味って何ですか。趣味は、まあ、ゲームも好きですけど。あ、ゲームされるんですか。ゲーム結構好きで。何系のゲームされるんですか。もう割と何でもやります。でも RPG が好きですね、一番。まあ、アクション RPG とかも。アクション RPG も、あ、FPS でも何でも。FPS もやるんですか。何でもやってます。そうなんですね。はい、じゃ休みの日、まあ、休みの日って概念あんまないかもしれないですけど、明日は何もしないぞっていう日を作るとしたらやっぱゲームになるんですか。まあゲームもやるけど、完全に何もすることはないなら外に出たいですね。やっぱり。外に出て穏やかな気持ちになるんですか。穏やかな気持ちになる。まあどっかに行ってのんびりする。いいですね、エヴァンさん、はい、こういうエヴァンさんだからこそ早々のフリーレンのメインテーマが生まれたんだなというふうに思いました。はい、さあそんなですね、早々のフリーレンのメインテーマももちろんこの12月22日金曜日午前0時から配信されるこうサントラの方にも入っているということなんですかね。はい、あ、皆さんもぜひ聞いていただけたら嬉しいなと思います。というわけでここまでですね、アニメ早々のフリーレンの劇中音楽を深掘りする魔法をお届けしてきました。さて早々のフリーレンにはですね、いろいろな魔法が登場しているんですけども、ここでもう一つのコーナーやろうと思います。私のお気に入りの魔法、イエーイ。これはですね、アニメフリーレンに登場した中で僕たちそれぞれが好きな魔法を一つずつあげたいと思うんですけども、エヴァンさん好きな魔法ありますか。はい、なんかかぼちゃとかそういうものを浮かす魔法っていうか、なんていう、物を浮かす魔法ですかね。そうそうそう、 あれが便利だなと思います。便利、何を浮かしたいですか。畑で使いたい。待って、エヴァンさん、畑やってらっしゃるんですか。畑もやってます。はい、芋とか、まあ、いろんな
さつまいもも普通のじゃがいもとか人参とか癒されます。エヴァンさんと喋ってると僕は癒されます。仕事に追われ続けてる僕と正反対な気がします。なんか素敵ですね、はいはい、なので、はい、あの魔法があったらめっちゃ最高です。なるほど、便利に畑仕事ができるなっていうことなんですね。はいありがとうございます。あ、ちなみに僕はエアホーゼンで模倣したいと思います。模倣したらですね、歌が上手くなれる気がします。さあ以上私のお気に入りの魔法でした。早々のフリーレン、トークの魔法。早々のフリーレントークの魔法、エンディングのお時間です。本当ありがとうございました。ありがとうございました。エヴァンさん自身からアルファ波のような癒しオーラが出てた気がします。なんか僕も穏やかになれた気がします。ありがとうございます。よかったです。はい、さあそんなわけでこういう番組ってあんまり出たことないと思うんですけど、いかがだったでしょうか。すごく楽しかったです。やっぱり岡本さんのすごい会話がしやすいテンションで話してくれて助かりました。いやもう本当ファンなんですよ。もうあのエヴァンさんの目の前にいるのただのエヴァンさんのファンなんで、本当ありがとうございます。いろいろね、まあ、絡まった質問とかもしちゃったんですけども、いやいろんないいお話が聞けて個人的にも良かったなっていうふうに思いますし、サントラがねこう出る瞬間とか配信サービスが出るとこうメインテーマのタイトルとか先ほど出た数々の曲たちのタイトルとかも出てくると思うんで、皆さんそちらにもねこう注目してもらえたら嬉しいなと思います。ぜひねエヴァンさんまたどこかで、あんまりご飯食べるの好きじゃないとは思うんですけども、まあ、ご飯ぜひ行きましょう。はい、ぜひ一緒にぜひご飯行きましょう。はい、ありがとうございます。種崎さんもお話したがってたんで、あ本当ですか。ぜひみんなと一緒によろしくお願いいたします。本当ありがとうございました。というわけでエマさん、ちょっと最後にですね、ちょっとお知らせなんかも読んでいただけたら嬉しいなと思います。頑張ります。ちょっと日本語があれなので頑張ります。お願いします。早々のフリーレンは毎週金曜夜11時日本テレビ系フライデーアニメナイト、略してフラアニで放送です。12月22日金曜日放送の第16話、鳥獣友達が第1クールラスト回となり、第2クールは2024年1月5日金曜日からスタートです。ありがとうございます。本当すいません。いや素晴らしい。もう一発 OK ですね。すいません、ありがとうございます。むしろエヴァンさんに読まさせてしまい申し訳ない気持ちでいっぱいなんですけども、ありがとうございます。さあ第16話の長寿友達というのですね、あるまあじいさんがね出てきたりもするんですよね。いい回です。そういい回ですね。あれもいい回で、うん、ザイン周りもちょっといろいろあったりするんですけど、この16話以降の、まあ、見どころ、こちらエヴァンさんって漫画原作は読まれてらっしゃったりもするんですか。はい、読んでます。あ、16話以降、まあ、新キャラいっぱい出てきたり、いっぱいいろんな魔法も出てきたりすると思うんですけども、う、ね、こう読みながらこういう音楽作っていこうとか、そういう、こう目標みたいな、はい、あったりするんですか。もちろんです。なんか読みながらいろいろ想像して、まあ、このような曲作ったら合うかなと思いながら読んでます。またどっかで来た時にそのシチュエーションの作り方だったりとか、こういう思いで作ったっていうのをちょっとお聞かせいただけたら幸いです。はい、よろしくお願いいたします。そしてですね、毎週アニメ放送直後、毎週土曜午前0時から各動画配信サービスで直前に放送された最新話が順次配信されますので、配信でもご覧ください。というわけで早々のフリーレントークの魔法、次回もお楽しみに。お相手はヒンメル役の岡本信彦と音楽のエヴァンコールでした。ありがとうございました。ありがとうございました。